切削油もなく金属の塊をただ前後にガリガリと削るんです。見た目はもどかしいほどゆっくりなこの機械の正体はシェーパーです。最先端のミリング板が溢れている今の時代になぜまだ旧式な方法にこだわるのか、秘密はまさに圧倒的なコスパにあります。ミリング板は複雑な形を削るたびに数十万音超の専用カッターが必要です。でもシェーパーはバイトと呼ぶ数千音の金属片1枚を変えるだけでいいんです。牛のように黙々と前後の往復を繰り返しながら薄い金属の層を1枚ずつ剥がすんです。動きは単純でも歯車の溝や角張った単面を削る精度は最新機械にも引けを取りません。大量生産には不利ですが、修理用の大型部品1つを削るときはこれほどの重宝なものはないそうです。